プロフィギュアスケーター高橋大輔さん38が主演を務める氷上のエンターテインメント「ひ演う演2024十時聖の軌跡」が8日横浜アリーナで開幕した写真村本かなさん女王と息のあった演技を見せる高橋大輔さん宮沢賢治の「銀河鉄道の夜」をモチーフとした物語をフィギュアスケートならではのスピード感で書いた賞 5年ぶりの第3弾となる今回は、村本かなさん、荒川静香さん、友野一樹、島田幸四郎に加え、大野拓郎、江原正宏ら俳優陣も出演し、幻想的な世界観を表現した。終盤では、歌手ゆずも登場、本作の主題歌で新曲の十字星などを熱唱し、会場を盛り上げた。同公演は11日まで横浜アリーナで行われる。